では、KJ アルクメイクスを開けてきたいと思います。今日はね、モッド紹介編なんですけど、かなりね、チートなモッドをトライブメンバーから教えてもらって、まぁ、ちょっとサバイバルとかにはね、あんま不向きなんだけど、まぁ、いろいろ調べたり調査したり、これバグってないっていう時に、非常に役に立つ、すっごいモッドがありましたので、それをね、今日はね、紹介していきたいと思います。俺今どこにいるのって、ここにいます。はい、こんにちは、皆さん。サモナー強制テーマしたら乗れました。はい。ということで本日もギターご紹介説明、神モッドについて、2つ目、初期設定のやり方、そして最後に具体的な利用方法をやっていきたいと思います。ということで、まず1つ目に今回の神モッドになるんですけど、神モッドは、こちらになります。はい、これですね。クリーチャーファインダーデラックスになってますね。はい。で、これ何かっていうと、例えばケントロサウルスってやって、クリックして検索すると、世界中のケントロサウルスが見れるというか、調べることができるっていう感じなので、今ですね、このロストアイランドの僕のローカルマップには、こんだけケントロサウルスがいますね、みたいな。150から下はレベルがいくつまでいるんだろうな、みたいな。15までいるね、みたいな。そんな感じで見ることができますね。なので、これかなり非常にね、便利なんだけど、チートすぎる。なので、まあ、ここら辺がね、まあ、使いどころが、難しいかな、みたいな。そんな形にはなってきますね。というところなので、まあ、今回はですね、この、モッドの紹介ではあるんですが、使いすぎ注意になっております。という形になってます。で、まあ、これはね、本当にね、全マップの恐竜の座標とレベルを見ることができますので、しかもこれやばいのが、まあ、今ちょっとクリックしたんだけど、場所をね、こうやって、見て、これ、ほら、こんな感じで、テム HUD みたいにケントロサウルスが、ここにいます、150です、メイルだから男です、2350メーター先ですっていうのがあるんだよね。まあ、ちょっと中央のふにゃふにゃしてるサモナーはちょっと無視してほしいんだけど、ちょっとふにゃふにゃがね、あれだけど、はい。なんだけど、このような形に使えるので、めちゃくちゃ便利なんだよね。なので、これはおそらくね、PC の Steam 版限定なんですが、モッドを使える環境っていうのは、なんだけど、あまりにも便利だったので、まあ、結構ね、アークって、ちょっとね、調査したいなとか調べたいなっていうタイミングとか、まあ、ちょっとね、今モッド入れとくかみたいなタイミングがあると思うので、まあ、このモッドあると、めちゃくちゃ便利で、まあ、ディノトラッカーっていうね、まあ、もうちょっとね、ライトなやつとかあるんだけど、それよりさらにめちゃくちゃ便利なので、まあ、今回はね、ぜひね、これをね、ちょっと紹介できればといった形になります。で、まあ、早速なんだけど、まあ、このモッドに関してはですね、まあ、単純に、クリーチャーファインダーって調べれば出てきますので、Steam 版のね、URL もね、一応載せておきますので、下にね、それ見て、くださいみたいな感じではあるんですけど、まあ、そこにね、飛んでいってもらって、サブスクライブすると、勝手にダウンロード始まるんでね、まあ、それで、起動するとインストールも始まるっていう形になっておりますので、まあ、なのでね、一応ね、まあ、まだやったことない、モッド使ったことないっていう人のために説明をしておくと、Steam のクライアントからですね、サブスクライブして、でそこからですね、アークを起動して、で、ちょっと待つとインストールが終わりますので、右下にね、インストーリングって出るので、でそのインストール終わったらいつでも使えますというような形に、ね、なっておりますね。はい。っていう形なので、まあ、結構ね、簡単にね、Steam のモッドって言われるものは使うことができますので、まあ、それ使っていただいて、まあ、このね、モッドも使うことが可能ですっていうところですね。でただね、1点だけちょっとね、使用上の注意というか、初期設定1個だけめんどくさいところがあって、それをね、解説をしていきたいと思います。まあ、初期設定に関してはね、1つだけやることがあって、まずね、Steam のクライアントのアークに飛んでいって、でさらに右クリックでプロパティを押してもらうんだよね。で、そうするとですね、こういった画面が出ますので、でその一番下の部分ですね、ここに、プレベルルルルっていうやつを書き込んでおいてください。これコピペしてね、動画詳細欄貼っとくので、それを今ここの部分にもうまるっと貼ればいいだけなんで、で、それで初期設定完了です。これやんないと、このサーチの能力が使えないので、ちょっとね、ここの開いて、例えばショートフェイスベア押して、サーチしたとしても、ここに出ないんだよね。サーチが機能しないので、サーチを機能させるために、それだけ入れておいてくださいね、といった形になっております。なので、かなりチートなんだけど、まあ、このね、前段階、この一つだけね、やってくださいっていう感じですね。で、これで初期設定は完了になります。で、早速なんだけど、具体的なね、利用方法からやっていきたいと思います。
で僕もね完全にこのねモッドをねマスターしているわけではないので、僕が使っているね、まあ、操作方法とか使い方とか実際どういう時にどんな感じで使ってるのっていうのをやっていきたいと思います。でまずね、モッドの起動に関してはシフトを押しながら F8 ですね。でこの画面が起動されます。でこれがですね基本的なクリーチャーファインダーの画面になります。で一応ですね、ここの左の方にいろいろ一覧あるんですけど、これは地上生物ですね。地上生物、飛行生物、海洋生物っていう感じになってますね。なのでちょっと多すぎてめんどくさいなっていう時は一回全部消して地上生物だけ押すと、まあ、地上生物だけ出るし、一回消して飛行生物を押すと飛行生物が出るっていう形になるんですね。でさらにね使い方としてはこのサーチオプションっていうところに、まあ、例えばシーラカンスみたいな感じで入れてもらってもいいんだけど、まあ、それでも全然ねいいんですが、あこれダメなんだ、あ名前はダメなのか、なるほどね。これはあれか、アメリカ語じゃないとダメなのかな、多分もしかしたら。一応日本語表記だけど英語表記じゃないと、あ英語表記でもダメなんだ。あサーチオプションだからなんかさらにプラスアルファって形なのか、なるほどね。ちょっとごめん、ここの使い方は分かんないんだけど、まあ、とりあえず、まあ、左にあるね、まあ、例えばアマルガだったらアマルガを押して、でクリックヒアトゥーサーチを押すことによって全国のアマルガサウルスを見ることができますっていう形になってますね。これがベーシックな使い方ですね。左の恐竜一覧から選んで、で押したらここのクリックヒアトゥーサーチっていうこの真ん中上部分を押すって感じですね。そしたらこんな感じで今アルファメガルドンはこんな感じで生息してますねみたいな形になってますね。なのでまあそういった使い方を基本的にはやるといいんじゃないかなというようなね形になっております。まあ、僕もねこういった形で、まあ、ダンクルをね X ダンクルを調べるためになんかバグで今湧いてないよなっていうので使ったので最初ね、なのでそんな形で使うのがベストかなっていうところですね。でなんならね、まあ、レベルも一応ここでさレベルフロムっていうのも調べれるっていうか絞り込みができるんだけど、まあ、基本的にはですねレベルも相当できますので、ここのソートバイで選んで、まあ、レベルだったりディスタンス距離ですね、ライフ残り HP、 エイジってなんだ、エイジ、あこれあれか、多分デスポーンが一番近いやつってことかな。エイジっていうのは年齢なので、多分一番スポーンして長く生きながらえれてるやつなので、おそらく意味合いとしては一番スポーンして長く生きながらえれてるってことはデスポーンが近いって形なので、デスポーンっていうのは恐竜っていうのは、まあ、一応循環のためにスポーンしたら自動的に消える時間っていうのが決まってるんだよね、サーバーによって。でそのなんかバグってる、その、時間っていうのが、まあ、一番近いやつっていうのを、まあ見つけれる、ソートできるっていう形になってるんじゃないかな。若干なんかグラフィックがバグってるけど怖いなっていうところになってますね。まあ、なのでですね、まあ、そのような形で使っていくっていうのが、まあ、ベストになるんじゃないかなっていうところですね。まあ、ちょっとグラフィックやっぱ、ということでなんかロストアイランドがなんか一瞬グラフィックがバグり散らかしてるので、サボナーのせいかわかんないですが、はい、とりあえずラグナロクに避難してきました。でそんな感じで使うことができますので、まあ、基本的には生物のサーチをしたりで、まあ、そこから相当したりみたいな感じですね。テックエタはここにしかこのマップ今のところいないなとか、でアルゲン調べてみるかとか、でここに13クリーチャーファウンドってなってるから145ここかみたいな、そんな感じで調べることもできるし、で残り HP で逆に検索することもできるし、でさらに一番近いやつっていうのも検索することもできる。で検索したらこの、まあ、例えばアルゲンタリスだったらこの名前の部分をクリックすると今さ紫になってるこれがね多分ねアルゲンタリスなんだけど、この紫になるポイントっていうのがあるから、この紫のポイントっていうのが今クリックしたやつなんだよね。で今クリックしたやつはどうなるかっていうと、このような形で、まあ、さっき序盤見した感じでテイムの HUD みたいな感じでアルゲンタビスっていう名前と、あとはその顔写真みたいなのが出て、レベルと性別と距離っていうのが出るから、これを追っていくと135のアルゲンタビスに出会えるんじゃないかなといったところで、あこいつが135のアルゲンですねというような形になりますね。というようなね、めちゃくちゃ便利な使い方ができますので、で本当にね、まあ、ちょっとねバランス壊れちゃうぐらいのやべえね勢いのモッドになるので、使い方自体はね注意なんだけど、非常にね便利さで言ったら利便性で言うとマジで最強だから、これガチでやばいねモッドだと思う。ちょっとねゲームバランス崩すから本当にねみんなは気をつけた方がいいんじゃないかなみたいな、そんなねレベルのやばさだと思いますね。まあ一番ね、まあ実際にガチで使うとなるとおそらくギガノトとか
をサーチして、あ今ギガノート湧いてねえなみたいな、ノークリーチャーファウンドって出たから、あ今出てねえなみたいな感じとかは見れたりもするので、まあ、そこら辺とかがねかなりねやっぱり分かりやすいんじゃないかなといったところではありますね。で、まあ、カワウソ150いたなみたいな、でカワウソ150探そうみたいな感じになると、まあ、このような形で、まあ、カワウソあそこにいるんだなみたいなのが出るので、まあ、そういった形で使うことができるっていうやばいねあれですね。まあ、僕はね基本的にサバイバルでこれは使わないんだけど、まあ、どれだけねあの恐竜が湧いてるのとか、あとはなんか最近湧いてない恐竜いるけどこれバグじゃないとかっていうのはねあの見えたりするので、そういったところをね重点的にまあやっていくのが、まあ、僕の基本的な使い方、メインの使い方になってくるかなっていうところなんですが、自由度が高いゲームなんで、まあ、好きに使っていただけるといいんじゃないかなといったところで、まあ、かなりこのモッドに関してはやべえモッドになっておりますので、まあ、使いすぎはちょっとつまんなくなるかもしれないのでご注意くださいというような形ですね。であとはね、まあ、例えばこことかこれ押すとねあのマップ戻るから、でマップもねいろいろねこうやってあのマウスホイールでこうやって拡大とかできるので、であのこのこれでプチって戻ることもできますし、であのここのボタンを押すとあの Google マップの現在地と一緒ですね、自分のポイントを中心にマップがポンってなりますので、でさらにあの元に戻したかったらこの戻るボタンで戻りますっていう形になってますね。まあ、そこら辺のボタンを覚えておくといいんじゃないかなみたいな感じ、意外と全世界の生物の何かを見ることができるっていうのがこのモッドのすごさですね。やっぱりねディノトラッカーはめちゃくちゃ有名でなんかあれなんだけど、メインで使われること多いんだけど、やっぱりねこのあのモッドに関してはちょっとねレベルがやばすぎるから、本当にね使い勝手というかこのね便利さがやばいので、ちょっとね使い方には要注意なんだけど、本当に便利なモッドなので、まあぜひねなんかあのこの生物いないなとか、マジでこれいるとかちょっと疑問になったら見てみるといいんじゃないかなと思いますね。でまあローカルとかだとねぶっちゃけそんなに人に迷惑かかんないので、まあそれでね使ってみても面白いんじゃないかなといったところで、このクリーチャーファインダーデラックスですね、皆さんもねぜひ一度は入れて試してみると面白いものが見れるかもしれないですね。ちなみになんだけど、これでロストアイランド見たら山陽中の湧き方が異常で、はいこれ完全に山陽中のせいで海の湧き潰しになってないみたいな感じがあったので、ちょっとねそこら辺が怪しいんじゃないかと見つけた次第ではありますね。はいということで、今回はとんでもね神モッドという形でクリーチャーファインダーデラックスを紹介してまいりました。まあ、このモッドに関してはねマジでねやばいと思うから、まあ、ぜひね皆さんもですね一回入れてみると面白いね発見とかが新たにねマップ内であるかもしれないですねといったところにはなってきますね。まあ、僕もねこれでね結局 X ダンクルいなくないみたいなのがねあったり、あとはロスアイランドのバグレックスがもうやっぱりさ、まあ、湧いてないよねみたいなレベルでさ相当できるからっていうのがね分かったりしたので、かなりね調べるのにはいいかなって思いますね。というのもアークはいつ何がバグってどうなってるのかよく分からないので、はいこれで実際に実地調査ができるっていうのは非常に大きなポイントになるんじゃないかなとは思いますね。まあただ何度も言いますけど、使いすぎ注意なのでサバイバルでは、はいということで本日はクリーチャーファインダーを紹介してまいりました。ぜひね皆さんもね面白いモッドとかこれ紹介してほしいなっていうのあればねコメントいただけると僕も調べて面白かったりしたらそのまま紹介してみたりっていうのもあるかもしれないのでね、ぜひねそういったコメントいただければ幸いです。という形で本日はクリーチャーファインダーでした。それではまたお会いしましょう。バイバイ。